過去の記憶を失うこと、それは虚しく寂しく、ただ喪失感が残るものだ。目が覚めて最初の記憶、深い闇から目覚めたばかりの私の目の前に立っていたのは生命だった。昔昔のこと、人魚がある村の浜辺に打ち上げられました。男として生まれたならマスラオにならねばならん義務じゃない。これは己が魂に刻まれた宿命だ。実は僕にも昔人間の友達がいたんだ。我の体を見ろ。ここの香り、水の中とは違うんですね。俺様の名を知らぬ者などこの世にいない。今日の収穫は悪くないぜ。だから神は妖怪に落ちる道を選んだ。どれ、少し遊んでやろう。もう私が綺麗だから将来は一番の人気者になりたいな。俺についてこい。私綺麗好きなの。愚かな人間め。やっぱりそう見えるの。俺はお前を、お前だけは失いたくないんだ。桜が舞い落ちる時に。仮面をつけた男は信用ならない。時間ですね。さあ行きましょうか。目には映りませんな。打ち勝て、桜に負けじと上玉やおもんどす。我が名は茨城道、自らの欲のため友を探す者なり。